順調です。ハトさん、ハトインストラクターですよ。もう爽やかで完璧。もうもらって、僕自身もその選手としてやっぱ見入っちゃって、あそうかみたいな、あそうだよなみたいな。やっぱ見て練習したくなったっていうのがもうすごく正直な感想。やっぱすごくいいわあれは。リオくんとレイくん、リオくんレイくんが兄弟で参加してくれてモニターとして、レイくんはハトさんで、リオくんが僕が担当させてもらって、レイくんは、キックで、リオくんは僕がドリブル、そのテーマで やらせてもらって、そう、本当は初めて その企画っていうか、その授業だったので、どういう感じかなっても聞けたかったし、なんかこのチャンスをね、こう子供たち選手と聞かせてもらいたいから、ズームで直接ね選手とこう身近にこういう機会だから話せるってどんなのかなと思ってて、でハトさんがもう全然いいよみたいな、すごく快くしてくれたので、もうこれはチャンスだと思って、こんなチャンス絶対ないからね、あんまりね。だからね、これはまあ僕も嬉しいし、まあ、ハトさんとズームできるってのもね、だ子供たちももっと嬉しいだろうし、もう俺も正直ワクワクしてた。見てください、ハトさん今回、はい、インストラクターとしてやっていただいて、はいはい、どうでしたか。いや、どういった形で一番伝わるかなと思い、自分で試行錯誤しながら、はい、自分なりに動画を撮ってお送りしたんですけど、はい、どうでした。いや、もう僕勉強になりましたよ。小学4年生だったんで、はい、どういった言葉で噛み砕いて伝わ、お伝えすれば伝わるかなと思って、だいぶ噛み砕いたつもりなんだけど、いや本当すごく分かりやすくて、やっぱり蹴り方もやっぱり、ね、うん、すごい綺麗だし、やっぱさ、あの年代でやっぱちゃんとしたフォームを見ることがすごい大切ですよね、うん、やっぱりちゃんとこう、そうだね、まずフォーム大事だよね、うん、でレイ君はフォーム見たらすごく綺麗だったから、はい、うん、ある程度こう、なんだろう、最初から伝えるんじゃなくて、はい、もうサッカーも多分おそらく相当経験して、まあ上を目指してるんだろうなって思ったんで、はい、重要なポイントだけお伝えしたんですけどね。さすがですよね、ハトインストラクター。いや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 、爽やかだし、なんかずっと見てられますよね。いやいやいや、やめてくださいよ。じゃあちょっと今回体験モニターとしてやってもらったリオくんの部分をちょっと読みたいと思いますので、はい、来てるんですよ実は。じゃあ呼びますよ、リオくん、レイくん、お、来た、おー、こんにちは。こんにちは。元気、リオくん、レイくん。元気です。元気ですか。今回の実際に動画もらってやってみてどうでしたか。説明分かりやすかったです。分かりやすかった。あ、よかった、うん、どう、実際にやってみました。もう一回見て、何度も何度も練習してみました。はい、やりました。いや、嬉しいな。で、レイ君、ポジションはどこ。だいたい好きなポジションは。バック。バック。ピオ君は。ディフェンス。トップ。トップ。将来みんなどんな選手になりたい。じゃあまずレイ君から。じゃあまずどこのチームに入りたい。もう書いてるじゃないですか。ねえねえ、はい、どのチーム。横浜 F マリノス。あ、いいね。ねえ、もう聞かないでもね、もう僕のユニフォーム見てよって。ねえ、リオ君は横浜 F マリノス。じゃあ兄弟で頑張ってね、入ってもらって。いや、ハトコーチは待ってるよ。ねえ、レイ君ね、レイ君、はい、すごくフォーム綺麗だったよ。ありがとうございます。だからね、遠く飛ばすのはね、筋力の問題もあるから、そんなね、インパクト、足の親指で蹴ったらボール高く飛ぶでしょ。はいはい、うん、そういったところをね、意識して練習してもらったらね、自然と筋肉ついたら遠く飛ぶからね。はい、わかりました。うん、いいね。リオくんが弟かな。はい、そう、リオくんはそれで僕が担当させてもらって、ね、うん、結構技術もあるし、あとは姿勢だよね、上下運動がこうなっちゃったりとか
するから、もっといろいろボールなくてもいろいろ動けるような、あの動きの基礎作りを持ってやった方がいいかもしれないね。そしたらもっともっと伸びると思う。お期待しますよ2人で。2人から聞きたいことあるかな、うん、マリノスに入れます。あ、マリノスに入れるかどうか。はい、いや十分可能性あるでしょう。ああやって練習頑張ってやればさ、そうやって自分に目標があるんだから、その可能性を求めて頑張ってちょうだいよ。はい、わかった。リオくんは恥ずかしい？恥ずかしくないでしょ、もう自分の目標。マリノスのレギュラーになりますか？あ、マリノスのレギュラーになるの？はい、はい、うん、それはもうね、入ってレギュラーになる、もうあの一歩通り越してるね、入る前、入って、もう自分が入ってるイメージだね。これね、リオくん、ここ入ってからが面白いんですよ。みんないろんなフォワードの選手がいる中で、トップのね、攻撃的な選手いる中で、そこでレギュラー取っていくのが面白いんですよ。そこはもう自分で勝ち取っていってよ。うん、そしたら、うまくて強くて、はい、みんなから愛される選手になるんじゃないかな。はい、ね、あの2人の活躍期待しますからね、日々頑張ってくださいね。はい、ちゃんとインストラクターだから、はい、忘れず頑張ってください。頑張ってよ、はい、頑張ってね、応援してるよ、はい、応援してるからね。はい、はい、じゃあね、はい、バイバーイ。はい、そうだよね、そこに直接こうメールじゃなくて顔を合わせて、それで直接話をできて、質問できて、で答えてもらって、それをこう何て言うんだろう、笑顔でね、こうやってできるっていうのはすごくいい機会で、やっぱ大切だよね。なんかそういうこう機会をこう作れて、僕自身もすごく嬉しかったし、なんか子供たちの笑顔を見れたから、なんかこの時期にね、こう笑顔を見れて頑張りますみたいな、ハマリナスに入りたいですみたいなのもあったし、すごく良かったなと思って。そうだよね、だからああいう本当の声をその本人から聞けるっていうのはなかなかないから、すごいこれも貴重な財産だと思うし、逆にこうやってまた動画として残って、彼らがまだね、マリノス行った時にそういうのまた違う次の世代にこう引き継いでもらったり、こう僕たちの経験をどんどん引き継いでもらって、言葉だったり動画だったり動きだったりって思いっていうのも、どんどんこういう思い、本物の思いをつなげていってもらえればね、すごく嬉しいなと思って。そうだよね、僕なんかのこのラソルのインストラクターって本当にこう情熱と、子供たちに伝えたい、何か動けなくなってきてても何か伝えたいってすごく思いがあって、なんか本当僕たちも動画もらってありがたいなってすごく思うのが、なんかこうすごく長く情熱を持って送ってきてくれるから、まあね、編集もすごくこうなかなか切れない部分もあって、どれもこう使いたいけど、そういうのもあるし、なんか本当こうすごい人たちなんだなって改めて思う、こう感謝の気持ちしかないと思う。うん、リオくん、レイくん、森田、ありがとうございました。みんなの2人の活躍を期待しますので、今後も頑張ってください。また動画ください、待ってます。そばそばの和田です。 YouTube 始めました、チャンネル登録よろしくお願いします。